衆議院議員の岡本光成です。今日は SDGs について一緒に勉強させていただきたいと思います。これはサステナブルデベロップメントゴールズの略で、持続可能な開発目標のことです。国連加盟国193カ国が2030年に向けて17個の目標を掲げまして、それぞれの国がこの目標に向かって施策を講じていく、全世界が取り組んでいる政策であります。皆さん、このバッジご覧になったことありますでしょうか。これは SDGs のシンボルバッジです。この中には17の色が配色をされておりまして、それぞれ17のゴールに対応しています。この17の目標の中には、貧困を撲滅するであったり、環境をより良くしていくであったり、教育を全ての人に提供していくであったり、将来を見据えた多くのテーマが入っています。この SDGs の基本的なテーマというのは、誰一人取り残さないということです。世界にはいろんな方がいます。それぞれの価値観も違う、人種も違う、性別も違う、いろんな違いを認めた上で、誰一人取り残さない世界を作っていくというのが大きなテーマなんですね。自分だけでればいい、今が良ければいいということではなくて、先々の世代にまでしっかりとしたバトンを渡していけるというようなことを、責任を持って今取り組んでいこうというのが SDGs の基本的な価値観になってます。 SDGs の大切なところ、そして難しいところは、私たち一人一人が取り組まなければこのことを達成することはできません。その意味において、SDGs というのはどこか別のところで誰かがやることではなくて、私たち一人一人の問題なんですね。環境問題に関して言いますと、レジ袋を削減していこうという流れがあります。私自身はコンビニで買い物した時にはレジ袋は受け取らないようにしてます。また国会の中の会議には飲み物は自分のマイボトルで持参をするようにもしてます。皆さん、 SDGs は私たち一人一人の活動にかかっています。誇りを持って楽しく取り組んでいきましょう。